このギャンブラーっていう曲はですね、しょうもないことを覚えてるんですけども、ツアーとか回ってた最中かな。仙台あたりのような気がするんだけどな。一個くんが、結構彼って食いしん坊キャラじゃないですか。で、なんか、丼とか好きなんです。丼を食べてるイメージがあって、で、松本さんとかがよく言ってたのか、だから、一個とか稲葉とかってのはこう、丼をこう持って食べるよね、とかつって、かしこまやんないよね、とかつって、こう、ガシッとこう、わしづかみにしてこう食べる感じ。なんか豪快に食べる感じ。僕がだから、あ、じゃあ一個くんはドンブラーなんだって言って、どんぶりを食べる人なんでドンブラーって言ったら、稲葉くんがすげえ受けて、で、僕はドンブラー、ルワシのドンブラー、囲め、うまいものを、つって、信じるものに魂をしげもなく、次行くんだってそこまで全部ねえからドンブラーでできちゃうんですよね。で、何を食べるとか、一か八かエブリデイとかつって、その場で替え歌作ってなんかね、笑ってたのがあって、それをすげえ覚えてんだよな、なんか、ギャンブラーだったらそれを一番覚えてるって何なんだろうね、このクソジジイはね。そんな感じですね。